佐美琴モデルの古川優奈が26日放送のフジテレビ系ひとし松本の酒のつまみになる話に出演。嘘がきっかけで母親にブチギレされたエピソードを語った。親に嘘をついたことはあるかという話題になり、ゆうちゃみは高校生の時に嘘ついたことが一回あってと告白し始めた。ゆうちゃみには当時彼氏がいたが、母親には付き合っていないと言っていた。そんな中その彼氏とドライブデートを楽しんでいたが、突然母親から電話があり、あんたどこおるん？いまいち情報見れてるけど、今、男とおるやろ。しかもお前言ってない彼氏を、ルオナとキレられたという。それで、お前ビデツー、ビデ、お通話しろ、今からって。わかりましたって言って、じ、ふんだけ映してたんですよ。で、その男の子の肩だけ映して、ほら森山やろ、って、架空の男の子の名前を出したんですよ。そしたら、お前違うよな？顔面見せろみたいな感じで、見せた瞬間、こら、お前います、く帰って来いやみたいな感じで言われて、帰って、めちゃくちゃしばかれて、ゆうちゃみ。さらに後日、その彼氏と山で、夜景で、通していたところ、口論に発展。怒った彼氏に、山のふもとのコンビニの前に置き去りにされたと言い、だから言ったやろってママにキレられましたと、ゆうちゃみは振り返った。この話に、何か見抜いていたのかもと共演者は騒然。かまいたち、濱家隆一が、おかんすごいなとつぶやくと、ゆうちゃみは家のコロコロあるじゃないですか。あれでめちゃくちゃしばか出ましたと告白した。すぐさま、でも愛の無知ですと付け加えたが、浜家を最後のフォローも怖いと震撼させていた。